4-22。メップを使うためには建築の建物のリンクモデルを部屋の境界として指定する必要が出てきます。リンクモデルにスペースを配置するようには部屋の境界のタイププロパティのリンクモデル自体をアクティブにする必要があります。普段は非アクティブとなっています。プロジェクトを開き、リンクしたレビットファイル上をクリックしましょう。リンクの部分が青く判定しますので、右クリックをし、プロパティパレットのタイプを編集をクリックし、タイププロパティダイアログで部屋の境界のチェックボックスを選択して OK ボタンを押してください。スペースとは、部屋とスペースは利用される目的が異なる独立したコンポーネントです。部屋は占有されているエリアに関する情報を保持するため、使用される建物コンポーネントです。この場合の部屋は部屋タグで設定された部屋となります。床から天井までが部屋タグのエリアとなります。スペースはボリューム解析のためにメップ専用分野のみに使用されます。スペースは配置されているエリアに関する情報を保持するパラメータが含まれています。この情報は暖房及び冷暖房負荷の解析を実行するのに使用されます。配置されているエリアに関する情報も含まれています。スペース情報はエリアの容積の計算に使用され、冷暖房負荷の決定に影響します。各ゾーンには冷暖房温度や外気情報などのゾーン情報が含まれています。デビットでは冷暖房負荷解析中にゾーン情報とスペース情報の両方を使用して、建物のエネルギー需要を決定します。ゾーンとは、一般的な環境、温度、湿度などを維持する設備によってコントロールされる、または一つまたは複数のスペースから構成されます。ゾーンを作成し、環境及び設計に関する要求が共通するスペースを設定します。天井プレナンの非占有エリア内のスペースをゾーンに追加できます。別のレベルにあるスペースを同じゾーンに追加することもできます。ゾーン集計表を作成し、ゾーンを修正することも可能です。